下に打ち解けたまえる様世になく、ところがらまいて有識まで見えたも、月せず隔てたまえる辛さに表さじと思いつるものを、いまだに名乗りしたまえ、糸むくつけ、むくつけしとのたまえど、天の子なればとて、さすがに打ち解けぬ様糸あいだれたり、よし、これも我からなりと恨み、かつは語らい暮らしたも。で、下に打ち解けたまえる様世になく、本当に打ち解けていらっしゃる、心を打ち解けていらっしゃる様子は全くなくって、そしてこの場所柄といい、不吉なまでにその様子がお見えになる。つまり源氏のこれは様子なんですね。そんなに言う女の様子をおかしと源氏はお思いになっていらっしゃるわけだけど、一方源氏の方では打ち解けておしまいになった様子っていうのは全くなくって、つまり、こういう場所へ来て、こういう女性一人しかいないわけですから、心許してこう、なんか少し自堕落な感じになってしまったりしても不思議ではないわけですけど、そういう様子は、こんな時こんな場所でも全く源氏に感じられなくって、その端正で美しい様子ですねが、場所柄まして不吉なまでに素晴らしくお見えになる、有識まで見えたも、源氏のその美しく気品ある様子が不吉なまでにお見えになる、月せず隔てたまえる辛さに表さじと思いつるものを、いまだに名乗りしたまえ、糸むくつくし、源氏が女にこう、こんなになってもまだ素性を明かさない女に、まあ少し責めているわけですね。いつまでも隔てを、心隔てをなさっていらっしゃるその辛さに、私の方でも素性を表すまいと思っていたものを、ついにこうして素性を表してしまいました。あなたの方だってせめて今からでも名乗りをなさい。それをなさらないのはもうかえって気味が悪い。ここまで来てなお名乗りをなさらないのは気味が悪いとおっしゃるけれども、女は天の子なれば、ここでも歌が弾かれて 下にあるわけですが、白波のよするらぎさに世を過ごす、世を過ごす天の子なれば宿も定めず、白波のよするなぎさに世を過ごす天の子なれば宿も定めず、和漢浪詩の中にある歌ですが、白波が寄せてくる海の波打ち際に儚い世を過ごしている天の子でございますから、海の仕事に従事、もっぱら従事している天の子でございますから、宿すら決まっておりませんと言って、さすがに打ち解けぬ様と会いだれたり、そうは言うものの、心を打ち解けない様子が、あいだれたり、あいだるっていうのは色っぽい様子、色っぽい感じなんですね。なよなよとして色っぽい様子なんだ。よし、これも我からなりと恨み、かつは語らい暮らしたも。しょうがない、
これもこんなふうな思いをするのも自分から自分のせいなんだろう。ここにも歌が下にありまして、天の狩る藻に住む虫の我からと、根をこそ中め妖婆恨みじ。古今種の恋の巻にある、歌です。女性の歌です。天の狩る藻に住む虫の我からと、海の海藻に我からという虫が居ついている。その我からじゃないけれども、天の狩る藻に住む虫の我から、それじゃないけれども、虫の名前から我から、自分のせいで、からっていうのはゆえに、自分のせいで、根をこそ中め妖婆恨みし、身のつたなさを声に出して泣くこともすまい、この世をこの世のせいにして、この世を恨みもすることもすまい、いう歌だ。それを弾いて、これも我からなり、こんなふうな思いをするのも自分自身のせいなんだ、人を恨んだりはできないんだと、恨みかつは語らい暮らしたも、相手を、ね、自分のせいなんだとは言いながら、ここに至ってなお素直に言ってくれない相手を恨み、また一方では愛しく語らい合って時をお過ごしになる。今日ここまでにいたしましょう。